アルゼンチンの写真家が記録してきた被災地の写真展が大槌町で開かれています。この写真展はアルゼンチンの写真家アレハンドロ・チャスキエルベルグさんが2012年から大槌町内で撮影してきた写真などおよそ230点が展示されています。写真の多くはモノクロフィルムで撮影されていて、被災した建物などは白黒で表現し、復興に向け歩む住民らを写真にカラーで色付けしています。またアレハンドロさんは写真についてのワークショップを開き、参加者や地元カメラマンが撮影した笑顔いっぱいの住民たちのスナップ写真も展示しています。写真展大槌未来の記憶は来月9日まで大槌学園仮設校舎体育館で開かれています。